今はいないです。聞いてる姿を見られるのが恥ずかしい子が多い。だから頑張ってる姿をみんなに見せたくないみたいな、ね、去年はトレーニング終わった後長蛇の列でフィードバック、本当日々頭を回転させて本当週 3,4 回ぐらいでスタジオ自分で借りて、まず最初に伸びるところってプログラムブックが終わったところなんですよ。やっぱりこう目に見えて一番最初に評価がこう見えるところでもあったので、私の場合は本当ありがたいことに表紙に選んでいただけたので、やっぱりそこで自信がついて本当もっと頑張ろうってのってすごいこう上がったかなと思うんですけど、もちろんそこでやっぱりこう自信をなくしちゃってどんどんこう急降下してしまう子も去年もいたりしたので、なんかそこでどう自分の気持ちを保ってこれからもレッスンに臨めるか、日本代表の目標に向かって頑張れるかっていうのはすごくポイントになってくるので、なんかやっぱりそういうところも私はちょっとチラチラ今年の子見てるかなって思います。やっぱりミスコンってやっぱり本当外見だけでもう決まってるんでしょうみたいなことは聞かれてしまう時もあるんですけど、実際本当に自分がセミファイナリストとして頑張ってきて、自分もトレーナーとしてこう入っていく中で、本当にこう誰でも平等に本当にチャンスは与えられていて、その人自身がどれだけ頑張ったかっていうのですごく結果がついてくるっていうのが本当ミス・ユニバース・ジャパンの大会なのかなって思います。もちろん世界大会に行くとやっぱりウォーキングだったりスピーチっていうのはもちろん一番重要視されるんですけど、その中でも、もう世界大会中も10日間とか2週間共同生活をみんなでするんですよ。でステージ上で突然じゃあいいパフォーマンスすごいしてもそこで1位になれるってわけではなくって、その人のこう人柄だったり性格、あとパーソナリティをしっかり見ていくっていうのはすごくミス・ユニバース全体ですごく大切にしていることなので、トレーニング中もこうチラチラ見て、あこの子こういうリーダーシップが取れてるねとか、人使いできてちゃんと人を気にかけてるねとか、そういうのもきちんと見て、本当にパフォーマンスだけじゃなくってその人自身も全て含めて評価しているっていう形になります。私は本当にまずウォーキングもスピーチも本当にダメダメだったんですけど、まず13センチのヒールを履いて歩くっていうところがことが全くなかったので、まず本当形から入ろうと思って、まず最初本当これぐらいの13センチの半分ぐらいのヒールからスタートして、だんだん慣れてきて重心とかつかめるようになった13センチのヒールで、本当週 3,4 回ぐらいでスタジオ自分で借りてもうひたすら練習をするっていうのをすごく頑張っていたかなって思うのと、あと Q&A とかスピーチではこう自分 の思いは頭の中に浮かんでるんですけど、それがうまく言葉にできないっていうのがすごく私 の弱点だったので、日頃からニュースとか見たりとか人と話したりしてる中で、なぜ自分はこう思ったのかとか、なぜっていうのをすごく深掘りして自分の頭の中でちゃんと考えをまとめることによって、きちんとこう口に出して伝えられるようになったのかなと思うので、なんか本当日々頭を回転させて生活することがすごい頑張ったところなのかなって思います。なんだろう、私もだったんですけど、やっぱりステージ立つとステージがすごく大きくて自分が小さく見えちゃうんですよ。なのでどんなに体が大きい人もすごい小さく見えちゃう、すごい大きいウォーキングしても。なので自分がどういうふうにウォーキングしたら大きく見えるのかだったりとか、やっぱり本当にオーラの出し方っていうのを私はその時はなかった
った出し方は分からなかったんですけど、やっぱいろんなことを経験したりとか人から見られるっていうことに慣れてくるとやっぱりこう、そういうふうなオーラだったりとかかっこよく見せられるようなポーズとか立ち姿っていうのが分かってくるのかなって思います。去年はトレーニング終わった後本当に長蛇の列でフィードバック、まず最初ひろこさん、例えばウォーキングの宮子先生、アシスタントの人にもみんな並んで、え今日の私どうでしたかみたいな。でもぶっちゃけ今日の私どうでしたかって言われても多分大勢いる中の一人だからやっぱりこう答えにくいと思うんですけど、すごくそれでもみんな丁寧に本当に真摯にすごく答えてくれたので、なんかそういうフィードバックも私は生かして日本代表にもなれたのかなって思います。ありますね。でもやっぱり限られた子っていうのがあるので、なんかすごいそこでどれだけ熱量があるのかっていうのはすごく分かる。なんかやっぱ恥ずかしい、なんか聞いてる姿を見られるのが恥ずかしい子が多い。なんかやっぱ頑張ってる姿をみんなに見せたくないみたい なんかそういうのがあるのかなって思います。みんな平等にチャンスがあるのだから、こう聞ける機会があるのであれば全然私はいつでも何でもアドバイスするので、ぜひ聞いてほしいなと思います。今はいないです。なんかもちろん日本大会になったらもうこの子だってやっぱり一人で輝く子ってやっぱりいるんですよ。でそういう子にぜひクラウンを渡したいなと思うんですけど、やっぱり自分も最初このトレーニングを始めた時って次にクラウンを渡すのってやっぱりまだこう実感が湧かなかったんですけど、今はもうだんだんトレーニングを見てたりだとかいろんな子が成長していくのを見ていくと、なんか私も本当にクラウンを次のバトンを渡しても大丈夫だなってだんだんちょっと気持ちが芽生えてきたなって思います。We'll be right back.